はい、どうぞ。このお風呂はもう源泉が出てからもう約30年になるんですけど、やはり誰一人と国道筋とか道筋に龍門という看板、滝の井という看板はないと思いますけど、30年間看板も出さずにひっそりと温泉やってますけども、まあ見た感じはさら湯みたいな感じですけども、入った時に温泉という感じがする、とても女性に優しいお風呂です。中に入るととても色が白く見えるというふうに私は感じます。私でも白く見えますので、入った時はぬるめですけどもね、入るとご主人のぬくもりと一緒で後からぬくもりが伝わってくるというようなお風呂ですので、一遍、ゆっくり時間が取れる方はのんびり入っていただけるといいと思います。グッド。